どうしよう。ゾロ何してんだ？ルリこいつは俺たちをお前大丈夫か？これね、ちょっと厨房の。おいはい。待て。近い。ガッ力が。なんか怪しいのよね。あんた。怪しいも何も。ほら、ただレストランで働いてるだけです。消えたのか。あれ？ペンネ虫？